ゼロミートのグリルビーガンオニオンデミグラスソースキヌアのサラダ添えでございます。まずご覧いただいていかがでしょうか。すごく綺麗ですね。彩りも綺麗ですし美味しそう。なんだろう、ソースがちょっと食べたいです。ちょっとね、大豆ミート、ゼロミート、素朴なイメージがもしかしたらあるという方もいらっしゃるかもしれませんが、やっぱりソースがかかっていたり、美味しそうに焼き上がっていると。そうです、もう見た目ではもう大豆とは思えないです。これはもうお肉ですよね。はい。もうなんとなくこう表情で伝わってくるものがありますね。ものすごいソースコクありますね。そうなんです。玉ねぎの糖度だけなんですか。もう玉ねぎの糖だけです。基本的にはでもその代わりものすごい大量の玉ねぎ使います。すごく美味しいです。本当にこのゼロミートのハンバーグと言っていいんですかね。ゼロミートのハンバーグととてもすごくよく合っていて、すごい食べ応えがあるという食べ応えがあるお肉というか大豆に対してコクはあるけれどもさっぱりしたソースという感じで食がすごく進みます。じゃあどんどんいけちゃいそうな。そうですね、もういいんだったら全部いただきますけどちょっとね、時間的にもね、お腹が空く時間ですよね。そうですね。ありがとうございます。さて、米沢シェフもマリナさんもお二人のお子様をお持ちのお父様、お母様ということなんですが、今回のこのコロナ禍で何かこう改めて感じられたことってありましたでしょうか。マリナさんいかがですか。そうですね、最初は今までにないような状況だったので、戸惑ったりとかそのストレスをためたりとか本当に一日ご飯作っているっていう感じだったので、これは大変だぞと思ったんですけども、でもその気持ちを切り替えたらやっぱりそんな風に家族でずっと過ごせる時間っていうのは、限られていますし、今までもなかったのですごく貴重な時間だったのかなって思います。その中で夫が、いつもは料理をしないんですけれども、料理をしてみたりとかみんなで協力し合って乗り切ったっていう感じでしたね。改めてその家族の時間っていうのがとてもかけがえのない大切なものだなっていうのは感じました。ご家族でじゃあ協力し合いながら、いろいろとね、いろいろなるとは思いますけれども、でもかけがえのない時間を過ごせる。そうですね、学びも多かったと思います。献立考えるのもね、結構大変ですよね。大変です。そんなインスタもちょっと拝見して、誰かが考えてなんかこれ作ってって言われたらいいなっていう。そうですね、皆さん考えてることは同じだなと私もそれを見ながら安心しておりましたが、マリナさんらしい気持ちの切り替えといいますか、そういったもので乗り込んできたということですね。米沢シェフはいかがでしょうか。そうですね、基本的には同じで、私たちの仕事ってどうしても働く時間が長いんですよ。で、基本的には当たり前ですけど、お客様のお食事を作るのが私たちの仕事なので、やっぱりお昼時もそうですし、夜ご飯の時も基本的にはやっぱり家にいないので、毎日僕が夜ご飯作ったんですね。1ヶ月、自粛の時に一番最初のお店の完全休業にしていたので、もちろん学校もないですし、で僕が 100% 夜ご飯を作ったんですけど、多分もう一生にないんですよね、多分これだけ家に入れたことが。で、やっぱり子供の中でのストレスとかもありながら、そのコロナウイルスがあって、じゃあいいこと悪いことっていうのを娘と話した時に、上の娘が、いいことの時におうちにパピーがこんなにいることはないから、それはいいことだと思うって言ってくれた時に、なんか
いろんなことの中からもいいことと悪いことを見つけなければいけないのかなっていうのは感じましたね。はい、娘さんのそのね言葉が嬉しいですよ